さ、今日は木曜日なんでね、恒例の運試しガチャと思ってこのガチャガチャーとここにやってきたんですが、なんと見つけられなかったですね。で、火曜日トーマスガチャの動画アップしたんですけども、ついに見つけました。9月発売予定のいろんな大集合編、すごいね、なんか全然見たことないようなキャラクター、インドンとかアンアンも知らなかったんですけども、他にもね、なんとかチューノとか、なんとかチューノとかで、あとなんだトンネルなんかもね、面白い感じのトンネルが出そうなんで、ちょっと楽しみですね。はい、残念だな、結構ね、たくさんガチャがここ置いてあるとこで、ピクミンのマスコットなんかもこれ撮ってたこともありましたし、残念、本当にないじゃん。さっきね、駅前も見たけど、駅前にもなかったしね、本当に、どこに売ってるんでしょう。諦めかけて、じゃあその時、くら寿司にありました、スーパーヒーロー登場編。やーべー、あと半分ぐらい入ってるか。よし、5回ぐらいやってみよう。よし、じゃあご飯食べたんでね、5回やってみよう。もうジェームス以外はなんだかんだ全部持ってんだよね。あの、これびっくり顔ジェームス持ってないかもしれない。まあ、びっくり顔ジェームスだ。モンティ行かない。さあ、まあ5回やって次はカラオケ行く予定なんで、カラオケで開封してみましょう。はい、ということで5回やってきて、ただいまカラオケにやってきました。はい、見てみましょうか。一つ目はね、こちら、この前はもう両方当たったよね、モンティでしたね。はい、モンティ、マックスとモンティのモンティが当たりましたです。それから二つ目はこちらですね、ゴーキートーマスじゃないね、普通のトーマス、あ、飛行機トーマスだ、飛行機のトーマスが当たりました。はい、それから三つ目はこちら、ドゥドゥン、これは普通のトーマスだね、ノーマルトーマス。うん、久しぶりだね、2D じゃなくて 3DCG トーマスガチャ。ほんと久しぶりだ。ダーシー登場編以来か。そして4つ目が、ドゥドゥーン、どっちでした。はい、どっちですね、持ってますね。確か両方とも持ってるよね。持ってなかったっけ、なんか持ってなかった気がする、どっちか。そして5個目が、スプラッター、残念、ジェームス当たらずということでした。ただね、このスプラッターどっち両方当たったっていうのと、まあ、かぶりがなかった。トーマスと飛行機トーマス、それからモンティ、スプラッター、どっち、これで5個ね、5回やって、こことも、まあ、バラバラ、いろんなのが当たりました。ということでね、ジェームス、びっくり顔のジェームスでもね、何もう一個だな、スーパーヒーロージェームスっていうのかな。あれでも良かったんですが、どちらも当たらずということで、今回の運試しは失敗、残念でございました。ということで、久しぶりの木曜日のね、恒例ガチャでございました。それではまたご覧くださいね。バイバイよ。あ、明日金曜日なんでね、予定通りアップできそうです。第44話か、シーズン2第44話、襲撃バルストロードというお話ですね。かなり珍しく海の上のお話なので、ちょっと期待していてくださいませ。それではまたご覧ください。バイバイよ。